こんにちは、F スタの丸山です。このチャンネルは映画、音楽を通して頭の中のぼんやりした部分を表現していこうというチャンネルでございます。今回ですね、やっと来ました、ついに皆さん待望のゴジラマイナスワンでございます。今回はね、ネタバレなしレビューになっております。7年ぶりの国内ゴジラシリーズということでね、皆さんもう待ちに待ってたんじゃないかなと思うんですけども、ちょっと監督がね、山崎監督っていうね、ヤマトだったりね、オールウェイズ三丁目の夕日とか、あとスタンドバイミードラえもんとかね、ドラゴンクエストとか、まあ、アルキメデスの対戦とかもあったりするんですけども、その山崎隆監督でございます。はい、っていうところがあってね、なんか良くも悪くもみんな気になるみたいな作品だったと思うんですけども、やっと公開しましたというところでございますね。漫画家のね、ガンツとか書いてるね、奥さん、この人がね、なんか試写会見に行ったみたいでね、結構良かったぞみたいなのをツイートしてましてね、なんか思ったより面白いのかなみたいな、雰囲気がね、先月末ぐらいからね出始めてたんですけど、で実際公開されましてどうだったのかっていうところをね、話していこうと思います。はい、で最初にね、まあ、全体的などんな作品だったのかっていうのを話しまして、その後いい点悪い点をねネタバレしないようにね話していこうと思います。それじゃあやっていきましょう。みんなどうでした？ぶっちゃけ結構ゴジラって世代によっても見てる作品違ったりするから、持った感想が結構違うと思うんで、なんかコメントでね残してもらえたらね、かなり参考になるんで、よければお願いします。今回どんな作品だったかってとこなんですけど、まあ、ざっくり言うと、この世界の片隅にかけるゴジラかける山崎隆みたいな感じの作品でございました。はい、めちゃめちゃざっくりしてて、わかんないかなって思うんですけど、要するにね、人間ドラマですね。はい、人間ドラマにかなりフォーカスした作品になってましたね。今までのゴジラって結構やっぱ、まあ、特にシンゴジラなんてね、ゴジラ主体だし、政府の人間とあと研究者、科学者、博士とかが出てきて、その人たちがチームになってゴジラを倒していくみたいな、流れがね結構王道パターンなんですけど、今回はね、徹底して民間人ですね。はい、民間人の視点でゴジラとの遭遇を見せていくという流れになっておりましたね。はい、これは、結構新しい、視点なんじゃないかなと思いましたね。この作品が伝えたかったところもネタバレなしで言うと、かなりざっくりしちゃうんですけど、まあ、現代的なね、メッセージというか現代的なゴジラの結末になってたんじゃないかなと思いましたね。はい、で今回ね結構大衆向けなねゴジラっていう印象がありましたね。山崎隆さんのねヒットをね数々ね飛ばしてきた監督ってところで、作品をね必ずヒットさせるっていうそのプライド、自負みたいなものが、かなり溢れてるね作品だったんじゃないかなと思いましたね。うん、他のゴジラ作品よりもかなり大衆向けだなというところですね。はい、間違いなく言えるのはシンゴジラよりね大衆向けであるなというところですね。じゃあここはねいい点をもうザクザクと言ってこうと思うんですけども、まずねゴジラですね。ゴジラの造形なんですけども、なんかいいとこついてるなと思いましたね、僕は。国内産のゴジラっぽさ、だから着ぐるみっぽさですね。あれもちょっとあるし、かといってその海外のゴツゴツしたな、ゴリラみたいなね、ゴジラじゃないですか、ハリウッド版で。あれの感じもあるっていう、一番いいね、ちょうどいいとこついてきたなという印象でしたね。はい。破壊描写もめちゃくちゃ良かったです。破壊描写だけのために見に行っていいぐらいね、良かったですね。僕としては。あと、熱戦を撃つシーンとかもね、むちゃくちゃ良かったね。予告でも出てましたけど、東京にね、飛来する、飛来っていうか、襲来するんですけど、そのゴジラの破壊描写がとんでもないっすね。いや、これすごいんじゃないか。あんな明確に人を殺してる、まあ、殺意を持って、人を殺してるゴジラね、結構ないんじゃないかなと思いましたね。東京を壊すために、ゴリゴリ暴れてるわけでもなくて、群衆を明確に狙って踏みつけてるみたいなシーンもあったりしてね、うわこれはすごいなと。だ多分結構最近の中だと一番怖いんじゃないかなと思いましたね、このゴジラ。僕昨日ねなんかゴジラ見とこうかなと思って、ゴジラ対デストロイヤーですね、あれを見たんですけど、あれもね結構怖いんですよね。でまあデストロイヤーが結構怖かったんですけど、
やっぱゴジラって怖い作品だよなっていうのを思い出しましたね。はい。だからシンゴジラも結構怖かったんですけど、それよりもね、がっつり怖かったですね。ディザスターというか、モンスター的なね、映画としても、かなりしっかりしてたなと思いますね。よかったです。これは本当にいいポイントでしたね。で、もう一個はね、やっぱテーマ性というか、その、まあ、時代設定とかね、その辺の、まあ、設定ですね。そこはうまいかなと思いましたね。まず大前提として、シン・ゴジラ、もう超大傑作だと思うんですけど、僕は。はい。のシン・ゴジラの後に作るゴジラ。え？っていう、絶対やりたくないですよね。はい。多分誰もやりたくないんですよ。かなり普通じゃありえないぐらいのプレッシャーですよ。これを、受け負ってやってくれたね、山崎隆さん。この点に関してはまず本当にありがとうございますというところですね。本当に偉いなと思います。はい。まずそういうところがあって。で、シン・ゴジラが、感情というか人間描写をかなり徹底して排除してた作品だったので、それを踏まえて今回は逆振りして人間ドラマの作品になってると。いうところ、この発想は良かったなと思いましたね。はい。お、そう来るかというね、意外性はかなり感じました。時代設定ですね。ここも、戦後直後にしたっていうのも、山崎監督のね、得意な、舞台に、持ってってるってところで、これはね、うまいなというところもありましたね。で、そのね、戦後直後の日本にすることで、一作目のゴジラ、のオマージュもふんだんにできるというところですね。まあ、ちょいちょいね、オマージュあったりしてね、そこも上がるポイントだったなと思ったりしましたね。この設定がね、うまかったんじゃないかなと思いましたね。はい。はい。じゃあ、こっからね、気になったところなんですけども、今回ね、人間ドラマに振り切ってるんですけども、その肝心の人間ドラマがあんまりうまくないと。あれっていう感じ。まあ、これはね、山崎監督いつも言われてるからなーっていうところですね。でも、うまくはなってる。昔より。だからそこだね。本当にそこ。人間描写の部分の、やっぱ説明口調だったりとか、演技の温度差みたいなものもかなり感じちゃったりしたし、会話の取り方もなんかうまくないなーというのが、ずっと気になっちゃいましたね。はい。そこですね、やっぱり。あと、感情とのもかなり多いなというところでございました。だから、映画的な演出みたいなところがあんまりうまくいってないかなというところですね。これはもったいない。でも、昔よりうまくなってるっていう、この、なんか、ジレンマを感じます。はい。入れなくてもいいんじゃない？ゴジラだしって思ったりしたんですけど、まあね、山崎さんだから入れるのかっていうところでございましたね。はい。そこが大半ですね。気になったポイントで言うとね。あとまあ、ちょっとさすがにちょっと予算感が見えるシーンが何シーンかあったなぁと思ったりしましたね。これはまあしょうがないんですけどね。はい。しょうがないんだけども、やっぱ撮り方でなんとかなる部分ではあると思うんですよね。実写のシーンの撮影ですね。それがあんまりその予算感をうまいこと使えてない感じがかなりしたなというところですね。VFX のシーンだったり、そのゴジラが暴れてるシーンですね。ここに関しては本当に文句がないです。僕としてはね。はい。なんですけども、だから実写のシーンですね。だからそこの差がすごくて。そこの差で結構なんか高低差がすごいんですよね。はい。もったいないなと思ったんですけど、総合的にね、見終わった感じとしては、あ、なんか悪くないなっていうのはありましたね。うん。まあ、メッセージがまあ現代的だし、まあ特撮というか VFX もね、良かったから、結構満足度はかなりありましたね。はい。まあマイナスがあったにせよ良かったんじゃないかなというところですね。次回はですね、ネタバレあり会でお会いしたいなと思います。良ければね、高評価、チャンネル登録お願いいたします。X やってたり、あとサブスクでデモ音源配信してたりしますんで、良ければね、概要欄の方から見ていただければいいかなと思います。それではまた。